J2 リーグで19位に沈むエスパルスは、昨日リカルド監督の解任と秋葉コーチの新監督就任を発表しました。練習では早速秋葉新監督が指揮を取り、声を張って選手たちに指示していました。その後の就任会見では、クラブの目標、1年での J1 復帰に向け積極性を高めることの大切さを強調しました。超攻撃的に超アグレッシブに戦うんだっていう、もう一度何度失敗したって奪い返せばいいですし、取り返せばいいんで、ゴールへ向かう姿、仕掛ける姿、走り抜く姿、追い越す姿っていうのをどんどん見せたいなというふうに思ってます。秋葉新監督の初陣は明日のルヴァンカップの湘南ベルマーレ戦で、土曜日にはリーグ戦今季初勝利を目指し東京ヴェルディと対戦します。